お疲れちゃんです。わかってるせ。今回はですね、6300到達ということで、まあ、またまたリプレイ紹介になるんですけど、はい、そちらやっていこうかなと思います。で、前回の6200到達デッキと同じで、神儀三重士ですかね。はい、こちらのデッキで、まあ、6300到達しまして、今、グローバルは32で、まあ、最近ちょっとマルチやってるんで、はい、ちょいとこんな動画が多くなってる感じですね。はい、ということで、最後はスケラで、まあ、相性は悪くないやつですね。はい、スケラに対して三重士がいいので、でその前もスケラで、あとは神儀に負けてペッカで神儀で、神儀がめちゃくちゃ多いんですよね。いや、神儀じゃない、これはホグですね。であとはペッカで神儀でジャイサンスペみたいな感じですね、スケラなんで。スケラーと、まあ、神儀が結構多い感じかなと思います。はい、ということで、何のリプレイ、そう、これを見せたい。このペッカはそんなにいい、ゴレンも相性いい。このポンペオのこのバルーンとこのスケラーポイズンフリーズ、とりあえずこれを見てほしいですね。はい、ということで、よしで、まあ、これ多分もう相手も多分僕のデッキを知ってての立ち回りだと思うんで、なんかいいっていうプレイを結構してきて、まあこれは、はい、初手エリポン行っちゃうとその瞬間にアイゴレバルーンされてリガー飛ばされて終わっちゃうんでと思ったんですけど、ここでもうバルーン出してくるんですよ。ここがまずおかしいじゃないですか、普通に考えて。こっちからしたらなんでこれもうバルーン出すみたいな、っていうのは多分もう僕のデッキは相手が分かってるからだと思うんで、でもここは落とされちゃいますね。落とされてないですけど、まあダメージを受けちゃいますね。ですけど、まあまあまあ、ここは相手がファイアボールを使ったので、エレクサーポンプを置けると。で、置きます。で、ここは相手がアイゴレメガゴをしてきて、まあでもここはしっかりリガーを防衛ですね。防衛して、このメガゴをしっかり逆サイに釣ってあげる。で、このアイスゴレのダメージはまあ、許容ですね。で、ここで相手が結構ゴースト使ってたので、自分の中で分かってたので、ゴースト追加して、しかもレイジに乗ってたんで、ここでダメージがまあ入りますね。はいはいはいと。で、まあダメアの的には結構トントンなんですけど、言うてしんどいんですよね。対空がザッピーと三重士しかないので、なんで、そう、バルーンの防衛が結構きついので、まあ、勝つなら2-1ですね。しかも相手リガーがあるんで、あと700は守れない。とりあえずまあザッピーをセパレート、はいはい。でこの瞬間に相手が攻めてきたんで、急いでアイスゴレを溶かしてターゲットがバルーンに行くようにして、この瞬間に逆サイを攻めることによって相手がなんかファイヤーボールだったりリガーとかそういうものをまあ、使えない状況を作ることですね。なので相手が攻めてきた時に守りだけだと落とされてしまうんで、守りつつ攻めてあげると相手も防衛に回らないといけないので、はいはいはい。でここは相手がバルーン展開してきたんで、まあ三重士ですね、あ、三重士出さない、あ、出さなかったです。出さずにもうここはもう他のもう神儀で、もう本当に神儀で戦ってるだけなんですけど、はいはいはい。このザッピーが強いですね。ザッピーが強い。ザッピー5体。よしよしよし。で、ここは折れると思うんですけど、折れない。折れない。でもここ守られて、あ、負けたなと思ったんですけど、ここの、まさかのですね、相手の防衛がめちゃくちゃうまいんですよ。うまいんですけど、このランバーが、まあ、まさかね。まさかねって言ったところで落としちゃうっていうやつで、もうこうなったらもう逆サイも僕が削ってるんで、まあ、すごい有利ですね。で、ここも三重士出して、まあ、ファイバー打たれるんですけど、もうエリアードがやばいですね。あとはもうエリアードのご利用しって感じで、でもここのマスケがタワーにターゲット取っていてっていう、まあ相手のまあミスっちゃミスもありますし、まあラッキーみたいな感じですね。はい、ということで次がこちら、スケラポイズンに対しては三重士相性いいんですよ。
で、スケラフリーズに対しても相性いいと思うんですよ。ですけど、相手がスケラポイズンフリーズで、なんで、ポイズンでエリポン壊されても、その後の三重章、フリーズとバルキリーとかで守ることができて、結構僕からしたら、めちゃくちゃしんどかった試合だったんですよね。はい、ということで、で、とりあえず、ザッピーはセパイしとけばいいみたいな。で、この人が韓国のプレイヤーで、韓国ってめちゃくちゃスケラが流行ってるんですよ。流行ってるというか、そのグローバル上位の韓国のプレイヤーって結構スケラ使いが多くて、多分スケラかなと思ってたんで、初手エリポンは置きませんでしたね。初手エリポン行った瞬間に、アイゴレ、メガゴのスケラとかされたら、防衛結構できないんで、でもしフリーズとか、その瞬間にかけられたら、まあ、アイゴレスケラでフリーズだったり、されたらもう、それで結構ダメージ受けちゃうんで、初手エリポンは置かずに、とりあえずザッピーセプから入りましたね。で、ここは、相手がもうポイズン使ったので、コジョババで、このアイスウィズとメガゴを引き出してから、三十四展開ですね。コジョババ出してすぐ後ろになんか三十四とか出したりしてもいいんですけど、まあそれは時と場合によりますが、ここで、はい。後ろから三十四展開で、ここのバルキリーにザップ打ってあげると、この三十四が残りますね。はい。よし。で、ここで、ダメージを稼げましたね。結構三十四使ってる人って、バルキリーは来たら、わーって、三体出しとっても、三体ともバルキリー、そっやれるかもしれないですけど、そこを1回、まあ3体入れますね。はい、三重四3体のところにバルキリー来たら、1回ザップ打てば、はい、ミリ残りで残るんで、結構相手はその三重四の処理が、まあ面倒くさかったりしますね。で、ここはもう3視点回で、はいはいはい。ですけど、まあ、ここは一回待ちですね。で、相手がポイズン使ったから、で、スケラも使ったから、まあまあ、ここでリポンを置きますね。よいしょ。で、はいはい。相手が攻めてきて、ここはしっかりランバーとザッピーで、守ります。で、ザップ打って、オッケーオッケー。そう、ザップなんで、意外とスケラがダメージ入っちゃうんですよね。だからそこが結構しんどいところではありますね。けど相手がポイズン使ったから、まあ、後ろから三次展開で。で、相手、これは、まあ、ミスですね。っていう、まあ、こういうミスとかもあり、まあ、ラッキーな状況ではありますね。はい、で、ここでも、相手がポイズンボーイしてきたから逆サイにフルブッパーですね。バルキリー来てもそれを溶かそうっていうやつですね。けど、相手はここでフリーズボーイですね。これずるいんですよ。これめちゃくちゃずるい。けど、これランバーがめっちゃ入る。でも落ちない。あと168なんですよ。で、ここももういけると思って、もうランバーも付け出して、勝ったと思ったんですけど、結局バルキリーが強いと。で、守られて、問題が、この167をどうやって削るかで、ザップ2回でいけたのかな？多分84か82なんですよ、ザップって。84かな？ってことは、さてはいけたな。さてはこれザップ2回でいけましたね。けど、この試合してた時に、多分ザップ3回だと思ってたんですよ。で、あとはまあ、もしザップ打った時に、もうその瞬間にスケラフリーズされたら、もうどうにも抵抗できないじゃないですか。なんでワンチャン持っていかれるっていうのがあったので、まあザップを打たなかったというか、打てなかったですね。はい。で、僕はもう防衛でしっかりやっていって、この間に逆サイも削れて、なんですけど、この残り少しが削れない。マジで、ディガーない三重子だと、このミリ残りを結構守られることがあるんですよね。そう。で、次が、OK。墓石が壊れて、このコジョババが入らないですね、でも。で、単体ランバーしても、まあ、バルキリーで抑えられて、はいはい。で、ここで相手がスケラ。で、まあ、もうゴーストで守るしかないですね。でも、この瞬間に、今、左側のこの、レイジのところにアイスゴレ出したんですよ、僕。で、本当は攻めたかったんですけど、左側を。でも、相手がスケラー出してきて、攻めれなかったんですけど、この出したアイゴレによって、この、レイジで速くなったアイゴレが殴ってからの爆破。
で、スケラも来てて6残って勝ちみたいな、もうアイスゴレ削りの勝ちですね。これはもうマグレですけど、マグレの勝ちみたいなのしかないんですけど、結局なんかポンピョバルーンとかもこのザッピー三人衆だと相性悪くて、そういうのに勝つには結局なんか運みたいなのも大事なのかなと思いますね。はい、っていう感じで、あとはマジアッチュ神器でもいいですし、ペッカかスケラかスケラか、あーどれがいいかな。でもこのスケラもスケラでいいですね。最後に6300いったので、このスケラに対しての、はい、リプレイをですね、最後に見たいなと思います。でここで、まあ、エリッポン置くかな、置いて、はいはいはい、でここを止めます、アイスゴレで。じゃあね、今のバルキリーが入ってからだとマジでバルキリーにターゲット取られてスケラがめちゃくちゃ入るんですよ。だからアイスゴレが、まあ、初手に手札あったので、まあエリポン置きましたね、もしスケラが来たとしてもっていうのがあったので。はい、でここでもうランバーとゴースト、もうこれは追加するしかないですねって感じで、追加してザップって、でこのレイジのバーバリアンが杖、はい、これでもうダメアドはほぼ一緒って感じですね。はいはいはい、なんで意外とまあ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 、もうこれで今僕の手札は一周したんで、これでまたエリクサポンプを置けるっていうのがすごい強みなんですけど、ここで置いちゃうとその瞬間にムートスケラとかされたり、まあ、バルキリースケラとかされてやばいんで、一回ザッピースパで様子見てからですね。大体もうムート咲いたんで、ここはエリクサポンプ置かずに一旦防衛でランバー出してたんですけど、このムートを延命されてけど、いやランバーとザッピーが強いっすね。で、はい、ゴーストも出して、まあ、ゴーストなくてもよかったかもしれないですけど、はい、で、ここはどうすんだ、どうすんや。古城ババでターゲット取りつつ、ザッピーで覚えですね。で、ここでもし相手がここでポイズン使ってくれたら、エリポン受けてラッキーですし、まあ、さすがに、ここ相手が防衛のコストしかなかったので、使ってきませんでしたね。はいはいはい、と。いう感じで、まあ言うて押されてる感があるんですよね。けど、まあまあまあ、しっかり様子見ながらですね。エリポンがあるからって、もう置いちゃえって置いちゃうと、痛い目見ちゃうんで、エリポンあるけど、今置いて大丈夫なのかなっていうのを、ちょっと考えるといいかなと思います。ここは30時延命して、ムートをとりあえず壊したいですね。で、ランバー出して、いや本当にもう神器で逆サイを攻める感じ出して、このアイゴレザッピーだけでもめちゃくちゃ削るんで、こうしっかり防衛して、はいはいはい、でまたザッピーかな、ここはザッピーで、はい、中に入れたくなかったので、ここは入る前にザッピーでターゲットを取って、まあアイゴレランバーで防衛ですね。で多分一回三十指展開するのかな。はい、一回三十指展開で、まあダメージ受けてる側は一体ですね。でポイズン咲かして、こっからどう攻めるかですね。ここでもう一回ザッピーセパですね。ザッピーセパで様子見て、このザッピーセパが、あ、なんか安牌みたいなとこありますね。なんかしとけば何とかなるみたいな感じがあって、でここのマスケは延命して、別にここで今勝ちに行こうとはしてるわけじゃなくて、シンプルにこの一旦防衛ですね、一旦防衛を しようとしてるって感じで、でここで端前で30出してあげて、はいはいはい、でここ多分ランバー付け足してもうあれですね、ただのご利用しで、ここなんですけど墓石、今ランバーが墓石を殴ってるんですよ。で墓石が破裂した瞬間にザップを打とうとしたんですけど、ミスったんですけど、このランバーがまさかのタワーを殴るっていう、あ、またはい、なんか運で勝ったやつですね、はい、って感じで、まあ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 危なげあるっすね。危ない、もう
どれも危ない試合ばっかりだったんですけど、まあまあまあ、なんとか6300到達ということで、はい、以上になります。ということで、この三銃士、枯渇三銃士もあるんですけど、枯渇三銃士だと結構、なんか使い方が難しかったり、なんか防衛とかすごいむずいんですよ。僕が使ってて。なんで、まあ、これだと結構、なんかザッピーセパしてみたいな、結構やりやすいと思うんで、ゴースト割いてみたいな、まあぜひね、使ってもらえたらなと思います。ということで、今回は以上になります。よければチャンネル登録の方もよろしくお願いします。では、バイバイ。